プロ野球ファンの皆さん、こんばんは。待ちに待ったオールスターゲーム開催の日を迎えました。今夜はここ山手市民球場からオールセントラル対オールパシフィックオールスター第2戦の模様を実況堂前秀夫でお届けしてまいります。オールセントラルの先発はスタンリッチ、対するオールパシフィックの先発はダルビッシュとなっています。さあ、夢の球宴が始まります。まずは1回の表、オールパシフィックの攻撃。先頭バッター糸井、インコース詰まった、取りました。これでワンアウト。バッターは2番いじりさま。さあ1球目、スライダーストライク、ワンストライク、投げた、打ちました。ピッチャー返し、センター前ヒット、クリーンヒットです。さあ、ワンアウトから先制のランナーが出ました。右バッターボックスは3番井口。第1球投げました、インコース低め、ストライク、ワンストライク。さあ2球目、あっと打った、掴みました。ひじりさん、ハーフウェイから1塁に戻ります。そして右バッターボックスには松田、投げました、直球はストライク。まずは外角高め。さあ2球目、スライダー決まってストライク。第3球投げました、インコース詰まらせた、ピッチャーボールを掴んだ、一塁へ送る、アウト。一塁残塁、オールパシフィック、この回無得点です。これからオールセントラルの攻撃に入ります。先頭バッター坂本、ちょっと抜けました、ストレート外れてワンボール。第2球投げました、打った、センター追っていった、打球は左中間に転がっている。坂本二塁を狙う、ダルビッシュ左中間へのツーベースヒットを打たれました。右バッターボックスは2番田中、投げました、インコース低めストライク。まずは初球決めてきました。第2球投げた、直球ボール高め。さあ3球目、これは打ち上げてしまった、フラフラっと上がった、落下点に入った、取りました、ワンアウト。これでワンアウト、ランナーは二塁変わりません。そして左バッターボックスには青木、この後に控えているのはラミレス。投げた、打ちました、ピッチャー左、ピッチャー返し、ヒット、坂本一気にホームへ、セーフセーフ。ダルビッシュ得意球を打たれました。ワンアウトランナー一塁に変わります。バッターは4番ラミレス。第1球投げた、直球ストライク、一塁牽制セーフ。青木スタート、ボールを二塁へ送った、盗塁成功、二塁牽制セーフ。際どいタイミングです。投球3球目、ストレート打ちました、バックネット方向ファー、投げた、打った、流し打ち、ライトへ、掴みました。ダルビッシュライトライナーに打ち取りました。あと2塁ランナータッチアップ、セーフ、3塁はセーフ。バッターは5番和田、投げた、まっすぐ決まった、ストライク、ワンストライク。投げました、ストライク、アウトローへ、2ストライクノーボール。投げました、打ちました、バックネット方向ファール。さあ4球目、空振り三振、ここはフォークで仕留めました。1回の裏が終わりまして1対0オールセントラル、まずは先制しています。これからオールパシフィックの攻撃に入ります。先頭バッターは5番川崎、投げました、カーブはストライク。第2球投げました、直球決まってストライク、追い込んで第3球投げました、かぶった、ライト前のヒットになります。オールパシフィック同点のチャンスを迎えます。第1球投げました、スライダーはストライク、ワンストライク。投げた、直球打った、外野フライ、スタンリッチ落下点に入った、ワンアウトです。
これでワンアウトランナーは一塁変わりません。バッターは7番小久保、一塁へ一つ牽制球を送りました。セーフ。第9投げた、打った、初球打ち、ヒット、レフト前ヒットになった。川崎三塁を狙う、オールパシフィック逆転のチャンスを迎えます。第9投げた、スライダーストライク、インコースいっぱいいっぱい。さあ2球目、流し打ち、どうだ、三遊間ライナーで破った、ボールは中継、オールパシフィックすぐに追いつきました。上本レフトへのタイムリー。ワンアウトランナー一塁二塁に変わります。バッターはピッチャーのダルビッシュ、外角低めいっぱいストライク、初球まずは入れてきました。さあ2球目、直球ストライク、ツーストライクノーボールです。第3球投げた、外角ボール球打った、これはゲッツーコースか。6-4-3アウト、6-4-3のダブルプレイ。2回の表が終わって1対1オールパシフィック、この回1点返して同点としています。これからオールセントラルの攻撃に入ります。この回の先頭バッターは小笠原、インコース低めストライク。第2球投げました、外角低めいっぱいストライク、ダルビッシュまずは簡単に追い込んでいます。打った、ボールは後ろ、ファルボー。さあ4球目、打ちました、バックネット方向に飛んでいきます。さあ投球5球目、三振。バッターは7番城島。第9投げました、低めストライク。第2球投げました、アウトコース低めいっぱいストライク、伸びのあるストレート、投げました、高めいっぱい見逃し三振。3球で仕留めてみせました。第9投げました、ストライク、アウトローへ、まずは初球決めてきました。第2球投げた、これは見送ってボール、わずかに外れてワンエンドワン。打って、これは平凡な当たり、ワンバウンド掴んだ、そのままベースに入ってアウト。最後はファーストゴロに倒れました。2回の裏が終わりまして1対1両チーム同点です。オールパシフィック、この回1番からの好打順、先頭バッターは1番糸井、第1打席は内野フライに倒れています。アウトロー際どい球、ボール。第2球投げた、あっと打った、ショート正面、ワンバウンド取った、一塁転送、アウト、ワンアウト。先ほどヒットを放っている肘里沢。第9投げた、まっすぐ決まった、ストライク、アウトコース低めいっぱい。初球ストライクから投げた、スライダー見送ってストライク、ツーストライクノーボールです。投球3球目、ストレートはボール、高め。第4球投げた、打った、右中間真っ二つ、打球は右中間に転がっている、肘里沢二塁を狙う、肘里沢ツーベースヒット。右バッターボックスは3番井口、オールパシフィック勝ち越しのチャンスを迎えています。ストレートはストライク、まずは内角。さあ2球目、打ちました、ワンバウンドボールを掴んだ、一塁アウト。ここで迎えるバッターは松田、最初のバッターボックスはピッチャーゴロに倒れています。直球決まってストライク、ワンストライク。第2球投げました、内角高め打ちました、一二塁間の打球、一塁へ、アウト。ワンアウト二塁のチャンスでしたが得点できませんでした。3回の表が終わって1対1現在同点です。ピンチヒッターはブランコ。第9投げました、ボール、カーブ決まった、ストライク、ワンストライクワンボール。投球3球目、速球決まってストライク、ダルビッシュ追い込んでいます。投げました、あっと打ち上げた、サード落下点、ダルビッシュサードフライに打ち取りました。先ほどツーベースを放っている坂本、初球打った、ピッチャーから一塁送球、アウト。右バッターボックスは田中、第1打席はピッチャーフライに倒れています。まっすぐ決まった、ストライク、ワンストライクノーボールです。フォークはストライク、アウトローへ。さあ追い込まれました、
第3球投げた、打ちました、これまたピッチャーゴロ、センター前ヒット、二塁へ。先ほどタイムリーを放っている青木、さあ1球目速球見送ってボール、ノーストライクワンボール。さあ次の投球です、スライダー決まってワンエンドワン、投げた高めストライク、ツーストライクワンボールと追い込んでいます。投げた、流し打ち、取りました、結局一塁残塁です。序盤終了しまして1対1同点です。スタンリッチ降板、山口今日2人目のピッチャーとして登板です。ゲームは中盤4回に入ります。先頭バッターは5番川崎、第1球投げた、内角高め打った、これはヒットになります。打球は左中間に転がっている、川崎左中間へツーベースを放ちました。バッターは6番松中、一打勝ち越しのチャンス。アウトコース低め、スライダー決まってストライク、ワンストライクノーボールです。スライダー決まってストライク、あっと打った、ヒット、ライト前ヒットになった、川崎一気にホームイン、セーフ、オールパシフィック1点リードに変わりました。松中ライト前タイムリーヒット、先ほどヒットを放っている小久保、第1球投げました、スライダーはストライク、ワンストライク。さあ次の投球です、直球ストライク、山口追い込んでいます。投げました、スライダーボール、アウトコース際どいところ、投げました、打った、センターの頭上、伸びる、さらに伸びる、センター見送った、ホームラン、リードを3点に広げます。先ほどタイムリーを放っている上本、投げました、アウトコース高めストライク、初球まずは入れてきました、投げました、打ち上げた、サード後方ファールフライですが、サード落下点、掴みました、上本サードファールフライに倒れました。代打は中島、第1球投げました、インサイドストライク、まずは初球決めてきました。さあ次の投球です、真ん中にストライク、もう追い込んでいます。カウント2ストライク、第3球投げた、ボール、インサイドわずかに外れた、2ストライク1ボール、打った、ファール、カウント2ストライク1ボール、第5球投げた、シュートはボール、投げた、第6球目はボール、ボールカウント2ストライク3ボール、投げた、打ちました、センターへのフライだ、落下点に入った、掴んで2アウトになります。バッターは代打中村、選手の交代をお知らせいたします。投げた、直球ボール、まずは高め、ノーストライクワンボールです。カウントワンボール、投げた、アウトコース高めストライク、ボールカウントワンエンドワン、投げました、3球目はストライク、バッター追い込まれました、投げました、打ちました、これがバックネット方向へのフライになった、バットも出しましたがボールは後ろへ飛んでいます。次が5球目、投げました、おっと打ち上げた、落下点に入った、取りました。4回の表が終わって4対1オールパシフィック、3点勝ち越しです。オールパシフィックピッチャーを変えてきました。ダルビッシュマウンドを降りまして、ファルケンボーグ今日2番手としてマウンドに上がります。これからオールセントラルの攻撃に入ります。この回のトップバッターはラミレス、これが2打席目になります。ストレート決まってワンストライク、伸びのあるストレート、インコース低めいっぱいストライク、さあ2ストライクと追い込んだ、
聖沢、落下点に入った、取ってアウト、ワンアウト。バッターは5番和田。第1打席はスイングアウトの三振に倒れています。松中余裕があります。掴みました。ファルケンボール、レフトフライに打ち取りました。第9投げた、バット打ち上げた、ファールフライ、これで3アウトチェンジ。最後はサードファールフライに打ち取られました。4回までが終了しまして、4対1オールパシフィック、3点リードは変わりません。山口、降板、高橋、今日3番手としてマウンドに上がります。オールパシフィック、この回は2番からの高打順です。今日好調の井尻さん、アウトコースいっぱいストライク、初球まずは入れてきました。投げた、打ちました、三塁線フェアだ。オールパシフィック、先頭バッターが出ました。ランナー1人を置いて迎えるバッターは小屋の。第9投げた、インコース詰まった、ヒット、聖沢三塁を狙う、三塁セーフ。さあこれでノーアウト、ランナーは一塁三塁。初球から打ってった、ヒット、三塁ランナーホームイン。オールパシフィック、さらに1点追加、鉄平レフト前タイムリーヒット。結局一つのアウトも取れずにマウンドを降りまして、松岡今日4人目のピッチャーとして登板です。さあノーアウトランナー一塁二塁という場面、ヒットになります。川崎これで3安打猛打賞。先ほどタイムリーを放っている松中、まっすぐ決まった、ストライク、投げた、ボール、ストレート外れました。ワンエンドワン、直球決まってストライク、ストレートで押してきます。投げました、ストライク、見逃し三振。これでワンアウト、ランナーはフルベース変わりません。先ほどツーランホームランを放っている小久保、ボール、外れました。第2球投げました、インローギリギリいっぱいストライク、変化球にキレがあります。投げました、あっと打った、右へどんどんと切れていきます、ファルボール。投げました、打った、本塁フォースアウト、一塁アウト、ダブルプレー成功。今日2回目の併殺でこの回を終えました。5回の表が終わって5対1オールパシフィック、さらに1点を追加しています。さあここは守備を変えてくるようです。これからオールセントラルの攻撃に入ります。先頭バッターは7番城島、今日2打席目、キャッチャー落下点、ファウルグラウンド、キャッチしています。ファルケンボール、キャッチャーフライに打ち取りました。さあ1球目、ストライク、アウトローへ。まずは初球決めてきました、投げた、あっと打ち上げた、落下点に入った、取りました。ファルケンボール、セカンドフライに打ち取りました。ピンチヒッターは内川。お知らせいたします、バッター内川。第1球投げた、ストライク、アウトローへ。初球まずは入れてきました、投げた、インハイギリギリいっぱいストライク、ポンポンと追い込んできました。投げた、打ちました、打球はセンター浅いところ、掴みました。ファルケンボール好投を続けています。5回の裏が終わりまして5対1オールパシフィック、4点リードは変わりません。松岡マウンドを降りまして、浅尾今日5人目のピッチャーとして登板です。代打は西岡。投げた、外角際どい球、ボール、ワンボール。初球ボールから第2球投げた、直球ストライク、厳しい球。投球3球目、あっと打った、ショート正面、一塁アウト、ワンアウトです。バッターは代打中田。第9投げました、打った、打球は右中間に上がった、ライト追っていった、打球は右中間に転がっている、中田二塁を狙う、中田右中間深々と破っていきました。バッターはトップに帰って中村。第9投げました、打ちました、切れていきます、ファール。投げました、ファール打った、
レフト追っていった、レフト落下点、取りました。ここで絶好調男ひじりさん、さあ1球目まっすぐ決まった、ストライク。第2球投げました、直球決まってストライク。早くも追い込みました。投げました、あっと打った、セカンド横飛び、センター前ヒット、バックホーム、中田一気にホームへ、ホームタッチしてアウト。最後はホームで刺されて攻撃を終えました。6回の表が終わって5対1、オールパシフィック、この回無得点です。オールパシフィックピッチャーを交代します。ファルケンボーグ降板、小山今日3人目のピッチャーとして登板です。オールセントラル、この回は打順よく1番からの攻撃です。先頭バッターは1番、坂本、これが3打席目になります。さあ1球目、アウトコース高め、いっぱいストライク、ワンストライクノーボール。投げました、打った、ショート正面、一塁送球アウト、ワンアウト。代打は平野。選手の交代をお知らせいたします。バッター平野、背番号5。投げた、低めいっぱいストライク、まずは初球決めてきました。第2球投げた、打ちました、三塁線フェアだ。ランナー1人を置いて迎えるバッターは村田。第9投げた、まっすぐ見送ってストライク、ボールカウント1ストライク。第2球投げた、シンカーはボール、外れました、わずかに外。投球3球目、打った、ファルボール。平野走った、アットバレドピッチか、平野2塁へ。第5球投げた、インコース引っ張った、ファルボール。投げました、アット打った、ライト前ヒット、ボールは中継。さあチャンスをものにできるか。ワンアウトランナー一塁三塁に変わります。バッターは4番ラミレス。北斗掴んだ、二塁送球アウト、一塁もアウト、ダブルプレイ。オールパシフィックダブルプレイでピンチをしのいでいます。6回の裏が終わりまして5対1、オールパシフィック4点リードは変わりません。さあここは守備を変えてくるようです。ゲームはこれから終盤に入ります。バッターは守備から出場の高須、今日初めてのバッターボックス、引っ張った、ファール。初球ファールから。第2球投げました、外角低めいっぱいストライク、2ストライク。投げました、低めパーム外れてボール、2ストライク1ボールです。投げました、打ちました、ショート右の当たり、一塁へ送る、アウト、ワンアウトです。バッターは4番鉄平、これが2打席目になります。投げました、初球打ち、平野ボールを掴んだ、一塁アウト。先ほどヒットを放っている川崎、投げた、インコース低めストライク。第2球投げた、打った、流し打ち、レフトの前、どうだ、ヒット。さあ2アウトからのランナーが出ました。そして左バッターボックスには松中、今日はヒットが1本、セーフ、一塁へ牽制球を送ります。さあ1球目ストライク、膝元厳しいところ、投げた、ファーム打ちました、バックネット方向、キャッチャーへのファールフライか、打球は後ろ、ファールボール。投げた、ボール、外れた、わずかに内側。さあ4球目、内角低めいっぱい、見逃し三振、スリーアウトチェンジ。7回の表が終わって5対1、オールパシフィック、スコアボードに0が入ります。7回の裏、オールセントラル、ラッキーセブンの攻撃に入ります。先頭バッターは5番和田、低めギリギリいっぱい、ストライク。初球まずは入れてきました、投げた、これはボール、アウトコース際どいところ。投球3球目、ストライク決まった、ストレートでグイグイ押してきます。投球4球目、インハイ、空振り三振。バッターは代打栗原。選手の交代をお知らせいたします。バッター栗原、
さあ1球目アウトコース高めストライク、投げました、あっと打った、二遊間ライナー破っていった、ボールは中継、ピンチヒッターは阿部。投げました、低い球打ちました、センターへの浅いフライになった、取りました栗原、ハーフウェイから一塁に戻ります、ランナー一人を置いて迎えるバッターは新井、今日3打席目、投げましたストレートはボール、まずはインコース、投げました決まった、ストライク、ワンエンドワン、投球3球目内角低め、判定はボール、投げました直球打ちました、一塁ランナー栗原残塁に終わりました。7回までが終了しまして5対1オールセントラル、ラッキーセブンは無得点で終わりました。浅尾マウンドを降りまして、イムチャンヨン今日6番手としてマウンドに上がります。これからオールパシフィックの攻撃に入ります。今日2打点の国母、第1球投げました、ストレート決まってワンストライク、さあ次の投球です、速球打った、ピッチャー強襲、ショートカバーに入る、一塁アウト、ワンアウト、バッターは途中から入っている日高、今日初めてのバッターボックス、さあ1球目インコース低め、ストライク、ワンストライク、投げた、ボール、直球外れました、わずかに外、高め打った、ライナー右中間へ、ライト追っていった、打球は右中間に転がっている、日高二塁を狙う、日高右中間深いところへのツーベースです。さあここを抑えて流れを一気に取り戻したい、バッターはピッチャーの小山、ストライク、膝元厳しい球、まずは初球決めてきました、投げた、速球見送ってストライク、ツーストライクノーボールです。さあ3球目直球ボール、アウトコース低め、投げた、打ちました、あーっと詰まった、打球はライト浅いところ、これはどうだ、追いつけるか、掴みました、打順は1番に帰って中村、オールセントラル、ここで点が加えられるようなことがあると非常に厳しくなってきます。第2球投げました、インサイドストライク、バッター追い込まれました。さあ3球目アウトコース、わずかに外れてボール、投げました、打った、ワンバウンドボールを取った、一塁ベースを踏んでアウト、イムチャンヨン見事なピッチングです。オールパシフィックピッチャー交代です。小山降板、薮田今日4番手としてマウンドに上がります。オールセントラル、この回の攻撃はラストバッターから始まります。先頭バッターはピッチャーイムチャンヨン、第2球投げました、チェンジアップ入った、ストライク、投げました、フォーク外れてボール、アウトコース際どいところ、低めの球打った、サードボールを取る、一塁へアウト、ワンアウトです。打順は1番に戻って鳥谷、さあ1球目アウトコース高めストライク、ワンストライク、投げました、フォーク打ちました、国母取った、国母自分でベースを踏んでアウト、バッターは2番平野、投げた、初球打った、ライナー1、2塁間抜けた、バッターは先ほどから途中出場している金本、今日初めてのバッターボックス、セーフ、一塁牽制。さあ1球目チェンジアップ決まってストライク、第2球投げた、直球ストライク、バッター追い込まれました、投げた、真ん中、空振り三振。8回までが終了しまして5対1オールパシフィック、4点リードは変わりません。さあいよいよ最終回に入ります。先ほどヒットを放っている肘里沢、投げた、ストレート見送ってストライク、高め決まってワンストライク、投げた、ストレート打った、ライトの右にボールが上がっている、和田前進、落下点に入った、掴みました、肘里沢ライトへのフライに終わりました。バッターは3番高須、投げた、流し打ち、どうだ、
これはヒットになります。ボールは中継。さあワンアウトからのランナーが出ました。バッターは4番鉄平、これが3打席目になります。ストレートはボール、まずは内角。さあ2球目、すっぽ抜けボール、高め外れて2ボール。まっすぐ決まった、ストライク。ストレートで押してきます。インコース低め、ストライク。2-2、低め打ちました。センター前のヒットになります。鉄平、これで今日は3打数の2安打。イムチャンヨンマウンドを降りまして、岩瀬今日7番手としてマウンドに上がります。さあ何としてでも抑えて巻き返しを図れるか。ワンアウトランナー1塁2塁に変わります。左バッターボックスは5番川崎、今日はヒットが4本。投げました、打ちました、三遊間の当たり、レフト前クリーンヒット。高須一気にホームへ、二塁ランナー今ホームイン、オールパシフィック、さらに1点追加、川崎タイムリーヒット。第1球投げました、初球打ってきた、センターの頭の上越えるか、打球は右中間に転がっている、オールパシフィック、さらに1点追加、バックホーム松中、ランナー一走のツーベース。岩瀬結局アウトを一つも取れずに降板、藤川今日8人目のピッチャーとして登板です。ワンアウトランナー二塁に変わります。ここでバッター小久保、今日はツーランホームラン1本、低めフォーク決まってストライク、ワンストライク。投げました、あっと打った、いい角度で上がっている、レフトポールピア、どうだ、ぐーんと伸びて左に切れていきました、ファール、打った、詰まった当たり、ヒット。小久保これで3安打猛打賞。ワンアウトランナー1塁3塁に変わります。バッターは8番日高、今日2打席目。投げた、アウトサイド、判定はボール、2ボール。第3球投げた、インコース低めストライク、ストレートでグイグイ押してきます。大きなスイング空振り、ボールカウント 2-2。 第5球投げた、打ち上げた、掴みました、ランナーそれぞれ1塁3塁に戻ります。そしてバッターボックスは薮田。さあ1球目、アウトコース低めいっぱい、ストライク。さあ次の投球です、フォークボール見送ってストライク、追い込んで投げた、第3球目はボール、2ストライク1ボール。投げた、低めボール。さあ5球目、打ち上げた、ファールフライになりました。阿部落下点に入った、ファールグラウンド、ボールをつかみました。9回の表が終わって8対1オールパシフィック、この回3点を加えています。これからオールセントラルの攻撃に入ります。この回の先頭バッターはラミレス、ここまでヒットがありません。チェンジアップはストライク、厳しいところ、投げました、チェンジアップ見送ってボール、これはわずかに低いか、投げました、直球外れました、ラミレスよく選んでいます。打った、ライト前ヒット、クリーンヒットです。今日2三振の和田、第1球投げました、直球ボール、これはわずかに高いか、一塁へ牽制球を送ります、セーフ。第2球投げました、チェンジアップ決まった、ストライク、ワンストライクワンボールです。さあ3球目、真ん中ストライク、追い込んでから投げました、おっとすっぽ抜けた、第5球投げた、打ちました、高いバウンド、ピッチャー取った、一塁送球アウト、ワンアウト。さあこのチャンスをものにできるか、ワンアウトランナー二塁に変わります。右バッターボックスは6番栗原、低めスライダー決まってストライク、第2球投げた、低めボール球打った、一塁アウト、あと1人。ここでバッターボックスは阿部。さあ1球目、アウトコース高めストライク、初球まずは入れてきました、投げた、インコース詰まらせた、ファールボール。さあ3球目、打ちました、キャッチャーファールフライになった、ファウル、打球は後方へ。投球4球目、打
打った、これはキャッチャーファールフライか。後方へ飛んでいきます、ファールボール。投げた、あっと打った、これはサード一塁へ、アウト。試合終了です。オールセントラル敗れました。今日のハイライトシーンです。本日のヒーローは松中、今日の試合を決定づける勝ち越しのタイムリーを放っています。お送りしてまいりましたオールスターは、オールセントラル対オールパシフィック、8対1オールセントラル残念ながら敗れました。実況堂前秀夫でお伝えいたしました。